私もお水が欲しくなりました。人間の場合は電解質の補給も考えなくてはいけません。ポカリスエットを飲めと。もう教えることは何もない。なんだか体が乾きますね。寝ている間に体から水分が300グラム以上出てるんですって。すいません、これください。ポカリスエット、体の中から加湿します。もう普通では我慢できない、イオンサプライポカリスエット。まぶしく光る空から君が降りてくる。あ、もっとそばに来て、忘れられなくしておくれ。遠い雲に乾いた体がもう笑った。イオンサプライポカリスエット。いつまでも変わらぬ愛よ、君に届けてあげたい。どんなに季節が過ぎ、のんきの国は頭の中までカラカラです。私の命の水ポカリスエット。ビジネス。なんで？エミリのそういうとこ苦手。大丈夫だよ。ハートが乾くと痛いんだよね。帰り、ただいま。一緒に走ってるポカリスエット。ただの水では乗り越えられない時がある。ウォーターチャージポカリスエット。いけますか？欲しいものはポカリスエット。さて、今この中にいるのは20分前の私。そうは見えませんが、入浴中は意外と汗をかいているのです。これが10分前の私。約 500g、コップ3杯分もの汗をかいてしまいました。これが1分前の私。ご覧ください、体の中はもうカラカラだから、吸収のいいポカリスエットで水分とイオンをいただきます。これが今の私。お風呂上がりの新常識、ボディリクエストポカリスエット。 Are you kids sure you want to go top the ridge to go swim? Yes! 寂しがりの二人が、あの夏の魔法の中で、同じ気持ちと同じ恋分け与えられた。乾いた体にまっすぐ届け、水分とイオンの力、ポカリスエット。ニュートラシューティカルズ、大塚製薬。欲しいものが分からなくなったら体に聞いてみる、ボディリクエストポカリス。二人で
ポカリスエット。体力ポカリスエット。私はまだ何者でもない。だから何にでもなれる。
してしまったならきっともう取り戻せないはずなんだ。こうしてまた春を越えてゆく冗談間に今日も忘れてく目に映るものすべてを青色に染めてく。何が起こるかわからない、でも日付が見えた。手を伸ばそうよ、届くから。